野木まれ助大将に関する注目の本5冊を紹介します。かたくなに雅たる人野木まれ助、野木まれ助の人格と生涯にスポットを当てた本。野木まれ助と児玉源太郎社用に立つ、野木まれ助と同時代の軍人、児玉源太郎との関係性を探る一冊。殉死、野木まれ助の殉死とその背景に焦点を当てた作品。野木まれ助後期なる明治、野木まれ助の貴族としての立場や倫理観を探る本。名将野木まれ助と帝国陸軍の完成。彼の軍事的決断と、それが陸軍に与えた影響について詳しく分析しています。これらの本を通じて、野木まれ助大将という重要な歴史人物の多面的な側面を理解することができます。興味を持った方は、ぜひ読んでみてください。チャンネル登録と高評価お願いします。